ここは戦国時代のある地方、吉田城という城に吉田ジャスティス勝男という戦国大名がおりました。行けそこだ。さあいいぞカブトマル、ガッツを見せろガッツを。やったすごいぞカブトマル、さすが最強のカブトムシ。殿、遊んでる場合じゃございませんぞ。なんだ小泉、未知の世界へのスターゲートが開いたみたいな顔して。開いてませんよ。何ですかスターゲートって。それより期限は今日でございますぞ。早く氷上の場にお越しください。なんだ期限って、春のパン祭りの応募期限か。そうじゃございません、寺山の要求の返答期限ですぞ。寺山、なんだそれ。もう忘れですか、隣国の寺山が我が国を侵略すると脅してきているのでございますぞ。服従するか戦うか、その決定をするのでございます。そうなの、全然知らなかった。とにかく氷上の場までお越しください。それではかねてからの寺山家の要求に対する評定を行います。殿、いかがされますか。あ、戦おう。しかし殿、寺山は5000を超える大軍、しかも普段から腹筋に腕立てを欠かさず、体脂肪率も 5% を切るような盛況な軍団でございます。そうなの。でもうちは何千くらいいるの。1万ほどでございます。だったら勝てんじゃない、倍だぜ倍。しかしうち9900までが殿のペットのアリやカブトムシなどの虫でございます。絶対降参だ降参。その場合には殿の首を差し出せと寺山は申しております。戦うどころ、うちはみんな喧嘩強いって有名じゃない。その喧嘩もほとんどが口喧嘩でして。オーマイガー。ここは牢城に持ち込み、隣国の阿武隈家に救援を求めるのが上策かと。それだ、その作戦最高。いえ、牢城と申されてもこの城はまるで住宅展示場並みの無防備さ。堀、石垣どころかレースのカーテンもございません。じゃあ作ればいいじゃない。そう簡単に申されましても、我が国には城作りに精通した者はおりません。もうなんだよお前ら、いつも城作りせずにカップケーキばっかり作ってるから、いざという時こうなるんだよ。恐れながら。誰じゃ殿の御前じゃぞ。そなたは城作りの名人、レオナルド博士ではござらんか。いかにも。へえ、城作りの。じゃあ城作ろうぜ。いくらくらいでできんの。1600億円くらいです。くそ、結構すんな。民が苦しみますぞ。あ、材料費が高騰してるから2500億円くらいです。よし、消費税を 10% だ。一気が起こりますぞ。大丈夫だ、最初は騒ぐかもしれないが、しばらく経てばみんな忘れる。こうして吉田城は急遽寺山家に備えて防御を固めることになりました。はっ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 は、愉快愉快。あの大うつけの吉田も手も足も出ないどころか、お客にもお茶を出さないそうじゃないか。しかし油断は禁物でございますぞ。窮鼠猫を噛むということわざもございます。ネズミどころか奴らの軍団のほとんどがアリンコとカブトムシじゃないか。文字通り踏み潰してやる。恐れながら。どうした。吉田方が牢城の構えを見せております。なんじゃと。牢城だと。しかし奴らの城は住宅展示場並みの無防備さだろうが。他国より城作りの名人を呼び寄せ、急遽防御を備えているとの情報です。なに、降参しないというわけだな。面白い。馬を引け、出陣だ。こうして寺山の軍勢は吉田城に迫り、城を取り囲み始めました。やろう、いつの間に城をリノベーションしやがって。浴室乾燥機付きか。それはわかりませんが、堀は深く二重に回し、石垣を築き、門も強固に固めております。だがこちらの軍勢は圧倒的だ。力ずくで攻めれば落ちぬ城ではない。準備ができたらかかれ。ははこうして寺山の軍勢は様々な工場兵器で吉田城に取り付きました。よし、攻めてきたぞ。弓の用意じゃ。行け。放て。弾よけを用意しろ。いや、持ちこたえてくれ。いいか、奴らを防いだら今夜の砂糖水は倍の濃さにしてやる。いいか。えいえい、わーわーじゃない。こういう時は最後はおーって叫ぶんだよ。もうしまんねえな。殿、そんなカブトムシなんかいいですから、ご指示を。そうか、話し合いで解決できないかな。できないから籠城してるんでしょうが。大手門が破られます。もうかよ。敵の数が多すぎるのと、我が軍の弓矢が20本しかないのが原因です。何やってんだよ。もう、あ、そうだ、鉄砲の弾たくさん作ったろ。残念ながら鉄砲作るの忘れてました。うっかりにも程があるよ。よし、三の丸は突破した。
二の丸に取り付け。それ仰天橋を用意しろ。いかん、多勢に無敵じゃ。こうなるか、城兵の命だけでも救いましょう。どうすればできんだよ。殿のお命をいただきます。いやちょっと待てよ、なんでだよ。殿の首を差し出し降伏いたします。冗談じゃないよ、首差し出されたら明日からどうやって飯食えばいいんだよ。ちょっと待ってください。殿、逃げたぞ。おい、二の丸も制圧だ。いよいよ本丸じゃ、かかれ。あれは敵の大将の吉田。それ自分から出てきたぞ、かかれ。ああ、挟み撃ちだ。ああ、落とし穴だ。落とし穴。ありんこ、痛い。カブトムシたちが。いいぞ、やれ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 。カブトをかぶった伏兵が現れ、味方が大混乱です。なんだと、兵なんかいないって情報じゃないのか。それが、カブトはカブトでもカブトムシでございまして。カブトムシ。引くな、戦え。無理、負けを認めろ、寺山。ふざけるな、戦国武将が虫で合戦なんて恥ずかしくないのか。悪いな、俺は男同士でペアルックしても恥ずかしくないほど恥知らずなんだ。いや、そこは恥ずかしがりましょうよ、殿。だったら一騎打ちを申し込む。それは無理だ。なんでだ。作画が大変だからな。アニメーターの心配かよ。全部よりだけの絵なら受けてもいいんだがな。ああ、構わん、俺の剣の味を思い知れ。はあ、ほう、あらー、そらー、シャラボワー、うりゃー、セレナーデ。うわ、やられた。邪魔見ろ、家帰って赤チンでも塗っとけ。なんだかわからないうちに、勝ったわい。わー、カブトムシたち、よくやった。さあ、間違えんなよ。最後は王だからな。行くぞ。えいえい。よし、しまった。こうして吉田軍の奇跡の大勝利は、勝ったカブトムシの王で締まり。後に、勝ってカブトの王を締めろと誤解されて伝わったと言います。いいから世界征服しようよ。